30日火曜日、今日は取引所大納会。胸を張っていこう。今日の AI 占い、ラッキー星座、ヤギ座、ラッキーアイテム、鏡です。さあ、はい、今年もあとわずか。も超能力おじさん、優秀の美を飾ることができるのか。う2026年にね、つなげるためにも今日大切な日ですよ。四角。当たりました。当たりましたっていうのはおかしいですよ。もうね、素直に1回じゃ喜べないんだ。よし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 、もう残りわずかになってますよ。皆さんいってらっしゃい。も出かけてないと思いまうすけどね。出かけてないんか。